とんでもない勘違いしてた。兄スキー場全然オープンしてないわ。12月10日の土曜日だった。なんかそれ結構衝撃なんだけど。1週間も勘違いしてた。大変。ああ、みぞれだねこれ。またいおお、これ熊の皮？ってことかな。あ、これがバター餅。だよ。俺の予想ね、あの冷蔵庫に肉、あ、熊肉って書いてある。うー、鹿肉もある。熊肉。大量のリンゴ。それで350円。秋田犬かわいいな。こんなもんか。あ、バター餅ね。とりあえずこのちっこいのを買ってみる。比内地鶏ラーメン。こんなものがあったんですか。買っとここれ買ってみよう。うん。岩手、宮城方面。う。うんうん。いい感じの場所じゃないですか。2時間20分とかそのぐらいの。昼食ってから出る。よし、もう作っちゃおう。そうなんか腹も減ってる。あ、比内地鶏ラーメン。醤油、塩。メンマ付きなのちょっと嬉しい。塩。雪の中のラーメン。いただきまうまい。うまいうまい。スープうまいよ。いいじゃん。比内地鶏ラーメン。おお。全然違うね、味。でもなんか共通の味はする。比内地鶏の読み方合ってんのかな。合ってると思う。バー。ね、茶箱という名のお茶。この種類は初めて。このバター餅なるものを食べてみる。匂いしない。どう？うまい。俺もちょっとちょうだい。バターの味結構する。あ、これうまいね。これうまいわ。なんだよ。いや、めっちゃうまいこれ。期待してなかった。期待してなかった。登録商標ですよ。北バター餅は。これうまい。買ってこ。買ってくか。これめっちゃうまいぞ。日持ちする？ちなみに。どうだろう。12日まで1週間ぐらい持つんだ。買い込んだ。やったぜ。バター餅だよ。秋田といえば。絶対無理それ。足が大変。もうパッと見いけんだけど結構深くて、サンダルじゃ太刀打ちできません。パッと見いけないよ。スキー場ちょっと勘違いしてたんで今日はもうやることありません。そうしながら面白そうな場所を見つけたら夜。早速熊熊園ちょっと面白そうなんだけどね。田沢湖方面だね。すげえ。仙北市に入ったよ。おう、仙北市、北市から。気持ちいいからリンゴ食おう。あ、いいね。いる？あ、食べれないんだった。マウスピースしてるんだ。
田沢湖じゃん。近づいてきたわ。はい、見えました、田沢湖。間違えて写真撮っとるし。なんかジンバルもカメラもいろいろおかしかったね。本気の冬の田沢湖はもう向こうの山とかも結構真っ白だ。まず気温が倍ぐらい違うから。あ、そう、めっちゃ寒かった冬は。鬼寒かったからね。もうなんかぬるいもん、ちょっとぬるいぬるい。懐かしい、ここに止めたんだよね。そうそうそう。乾燥なんだ。歓迎の反対は。こっち来て風分かれてるから、気温1度、路面温度1度って書いてある。1度か。ここは通った。あ、これ通った通った。雫石に向かう道だね。そうそう。千岩トンネル。トンネル内で雫石タウン。懐かしい。結構雪あんな。Welcome to 岩手。岩手だよ。Welcome to 岩手。おー、ありがとう。トイレ休憩。ガソリンも満タンで、もう山に行く準備はもう万全というわけ。謎の山が。女助ける山、男助ける山。これなんて読むんだろうね。ジョジョ。え、ジョジョジョ山。男女さ。これジョジョ。これジョジョ。左のやあ、メスケ。つ。メスケか。メスケ、オスケだ。東北のど真ん中に近い道を南に進んでるやそうそうそう、つ。こういう状態。三陸の牡蠣もちょっと魅力を感じている。なんかさ、俺さ、うんここでこんだけ降ってたら月頭とかそろそろオープンすんじゃねえかって思ってきた。あー、月頭だったらこっからまだ行けるからさ、いいよ。冬感出てきたよ、やっと。うん。今までちょっとまだ馬車行きだったからさ、微妙だったけど。と渋い。手前が駐車場か？その奥にもありそう。お疲れ様でした。うますぎるわ。考えた人天才だ。正直に言うとバター餅は食べっ子動物よりうまいかもしれない。お、マジ？もしかしたら。こんにちは。渋い。アルカリ性単純温泉。燃料はもう一晩は持つな。今日どこで寝るかっていう話ですよ。錦秋湖ってとこ。そうそう。えぐきてけだ。錦秋湖通行止めか。じゃあ山内に行くしかないですかね。ねえ、ここめっちゃいいね。いやーめっちゃよかった。なんか私この町のことがとても気に入ってきた。地元の人たちの会話全く聞き取れなかったです。あ、そう、なんか私もさ、聞こえてきたの。隣接ボディーソープ。あ、洗い場2個だった。こまあっち3個あった。
でトイレと脱衣所とちっちゃい洗面所とドライヤー。そうそうそうそほとんど地元の人だね。う。うん、そんな感じがした。みんな知り合いみたいな。107号大石通行止め解除。いいじゃん。オッケー、じゃあ錦秋湖に行こう。そうしよ道の駅の山内に行こうとしてたけど、う。うん。錦秋湖に行けることが分かったんで、今日はそっちに。そうしよう。あ、熊肉楽しみだな。おお。何で行く？味噌でやる？味噌でやろうと思ってる。いいね。そろそろ凍るだから。マイナス2度だって。マイナス2度は凍るでしょ。これだ。これだ。 U ターンします。続いて左方向です。いや、着いた。よいしょ。おお、なんかすごいね。なんかこれ雰囲気あるな。いいぞ。なんかすごくないこれ。すごいよ、雪が。大変なことになっておるのだけど。大丈夫なの？これ一応出しとこう。リアハッチのとこちょうど風かわしててめっちゃ快適なんだけど、ここ。一歩こっち出ると吹雪。でも風かわすね、このスライドドアでも寒いよ。で。よし、飲もう。外マジやばいんだけど。極寒すぎても雪止むだろうって思ったらさ、真逆なんだけど、めっちゃ吹雪なんだけど。超吹雪の中でね、熊肉を食べるって最高じゃない？最高。もう超元気になっちゃう。初めてだ、熊肉なんて。初めて。谷田さんが不快だって。いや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 。快適にしてやるよ。残念ながらね、外用の温度計ぶっ壊れちゃって、なんかまともに測れなくなっちゃって。変だよね、それね。そう、なんか変になっちゃって、道理で更新されないわけだよ。あ、いっぱい入れちゃった。やばい、もうなくなりそう。これちょっとね、ガチうまいからね、これ。ねえ、本当にうまい。うまいもんだらけ。これが熊肉や。野生の熊かな。そうでしょう。だよね。あ、すごい、このあ、ジップロックに入ってる。あ、なんか結構油がすごい。油すごいね。うわー、すごいこれ。まずはこれを見ながら飲もう。熊って意外と油あんだ。熊って冬眠入る前に蓄えてた熊から、これもしかして。これどんぐらい残る？全部は多すぎるんで半分ぐらいかなって思って。いいね。この新聞かっこよくね。何これ？秋田先駆け新聞。10月27日の新聞だから結構新しいぞ。あ、そう。そしてね、なんかね、お店の人からうんすごい役立ちそうなものを、あ、食べ方ね。そう、鍋に切った肉を入れに箸のジュースに通す湯がある道によってってことなので、何熊だろうね。月の熊かな。ちょっと雪が入ってきてる。雪が入ってきてる。なんかあれ、なんか来てるって今気のせいかと思ったんだけど。今日もね、面白そうな試合あるんだよね。ちなみに日本は火曜日。日本対クロアチアは。やばい、これなくなっちゃうんだけど。このごま油の香りで飲めるわ。また飲む。イエーイ。乾杯。乾杯。うわー、そっからもう油出そうじゃん。なんか熊肉油みたいの売ってたよね。あ、売ってた。それつまりこれってことだよね。
わすごくいい匂い。結構贅沢にいいお酒をお料理に使ってしまいすみません。ニンニクをクラッシュして入れようと思うんですニンニクはいくら入れても入れすぎることはない。またぎから聞き取ってこのメモができたんだ。そうすごくない？それさちゃんと作ってくれてるんだよ。すげえ。ニンニクを細かく刻んで入れるとクマ特有の匂いが消えますだって。そうそれを読んで今にクマ特有の匂いがどんなもんかもちょっと気になるけど。なんか獣の匂いしたけど臭くて食べれないみたいな匂いじゃなかった。私的には全然わかんなかった。マタギはあまり具を入れないで肉だけ食べんだってね。それ読んだマジかよ。まあ具は入れたいね。具は入れたい。俺ら別にマタギじゃねえし。香りがめちゃくちゃいいよね。なめこ投入、豆腐も投入、熊汁できた。やっば。熊汁でタツオの方にこの油豊富なお肉を入れます。フォーメーションが整いました。こことここにあれが決まって、海子さん酒がなくなりました。あ、そうなん。ついだら。あれ待ってよ。どうしたの？嘘やろ。これ昨日買ったお酒だよ。ちょっともうこれ明日酒造行こう。明日酒造行きます。明日酒造行きます。完璧なフォーメーション。ありがとう。配膳。ハイゼンベルグ。ハイゼンベルグ懐かしいよね。あれもう一回見ようぜ。ハイゼンベルグ。いただきます。もう俺よだれが先行しちゃってやばい。よだれ先行型。すごい歯ごたえ。じゃあ俺いきなり油からいくよ。いきなりいくよ。でも肉自体はすごいさっぱりしてない？油なのに歯ごたえやべえんだけど。歯ごたえもやばい。めっちゃ出汁の味がする。なんかあれ味噌というより出汁の味がする。奥深いスーパーになっております。これ多分熊の味だぞこれ。なんかさ、この甘みは熊の油の甘みなのか。だってさ普段はさ、食われる側じゃん俺ら。じゃ食ってんだよ。やばくない？ワールドカップの日本も一緒だよ。スペインとかドイツにさ普段は食われる側だけどさ、食っちゃってるじゃん。それと同じこと今やってるんですよ。ちょっと意味がわからん。ってやるっつって。それがもう前代未聞の味。今完全に油のとこ行ったね。今食った油もひたすら噛んでんだけど、めっちゃうまい。どんな味？甘い。すげえわ。熊肉。スーパーの豚肉とかもいいけど、ジビエはね別格だよ。熊に限らずだけど鹿とかもさ、イノシシとかもさ、エネルギーをもらってる気がする。やべえこれ。それすごいね。この赤身の部分も、肉って感じの味するんよ。最初さっぱりって言ったけどやっぱ違う。これ濃厚だわ。かなり濃厚な肉の味。やっぱね第一印象と違うよ。噛むと違う。噛んでるともうどんどん出てくる。サラダ最初に食べる海子さんが食ってねえもん。こんなこと初めてだよ。ほぼこっちばっか食ってるもんね。それだけやばいってこと俺はわかる。これって塩抜き必要なのかちょっとわからんのやけど。しその実。かなりしょっぱいけど、いける。ご飯と一緒だったらうまい。ちょうどいいおかず。めっちゃしその味する。超うまいねこれね。超うまいね。やばい。なんか FF ヒーターついてんのに、気温下がってきたんだけど 18.9 度になった。いや気のせいじゃない。ちょっと開けようぜ。2.0 にしてみようか。2.0 でいこう。うめえものあるど。憩いのスペースもあったか。もう歯磨いたの？知らぬ間に。
背もたれが用意してやる。完璧に用意した。これはこういうことですね。えあ、これだこれだ、来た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 。進化した。この場所ケープカナベラル。発想がやばすぎんだけど。寝るか。寝よ湧き水秋田のう。あ、そうそう、湧き水湧き水。めっちゃうまい。あっちが下がってる。だからこっちは玉じゃね。オッケちなみにね、バッテリー 95%、 ほぼねだいたいもう 90% 台だね。まあそう、移動して走行充電してるっていうのもあるけど、でこれ仮に移動しなくても何日も1週間ぐらい持つぞ多分。今日絶対寒いからー。ダウン着て寝るわ。私もダウンしてあゆみきも着てる。最終は21度。だいぶ暖かくなった。俺ね、こっち向きのも好きなんだよね。なんでかって言ってここの隅っこ大好きなの。ここの隅っこ。あ、閉めた。じゃあおやすみ。あ、え、こっちか。達夫はまだ寝てます。この辺もなんか怪しいけどな、削られてそうタイヤ。あと灯油も欲しいな。あ、灯油は欲しい。ついでに温度計も買う。あり。これは湧き水でございます。雪中一晩でこもりにこもった空気を盛大に換気して、こちらでできますか？ありがとうございます。失礼します。ものすごい勢いで溜まる。これ熊肉エキス入ってる水。今季最大の。今回の最大溜まり具合。うんダムのとこやってる。うん。おお。ズザズザ言って。圧迫感が。あれ？そうだ。あれ、ああ、物知りが通り過ぎた。ここも入れたけど、ちょっとちょっと無理ですね。ごめんなさい。いえいえいえ。ダム見よう。ダム見よう。ダムちょっと見えた。ダムちょっと見えたよね。うん。でもあんま見ない方がいいの。雲かぶってるらへんがゲットだと思う。ああ、本当。すごいな、やっぱ。降ってそうだな。降ってるな、結構。サンデー。サンデーホームサンデー。マンデー、トゥデそうですね。イ、マンデー、トゥデイ。そういう。これ出しとこう。これで俺いい気がするんだけど、うん。大きさ的に。死後の世界はあると思うよ。いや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 。絶対にあるよ。いや、てかまず死後の世界が一旦置いといて、幽霊は絶対いないから。幽霊かどうか知らんけど、なんか魂はいるよ、この辺に。いや、あれか、いい感じの山直じゃないか。 JA の目の前だかあ、こらいら、い、もろじゃん。こらいい。 JA 食事どころ。
やっぱ伊沢なんだ、丹沢じゃなくて。餅がやばい。納豆餅いい餅、え、やばい。ねえねえ、バター餅あった。うおバター餅だ。バター餅あったやん。買っとこう。これで200円って安すぎじゃない？やばい、爆安爆安。しいたけってさ高級品だよね。これで200円やばすぎだろ。チヂミ小松菜初めて見た。チヂミほうれん草なら見たことあるけど、新ほうれん草。シチューの具材を考えてるがランゲ10時半からやってるんだけど、もうやってる。ちょっと行ってみようか。うん、よくない？これしかも超安くない？俺豚汁定食にしたい。じゃあ私はアジサイ定食にしてみようかな。まさかの10時半からやってる。ありがたいね。ありがたい。あっだしの香りがやばい。ご飯おかわりしていいんだって。あね。よくね。いやしかも絶対しよう。納豆もついとるんやけど。絶対ご飯おかわりしよこれすごい。う。具だくさんですね。これ味噌がいいよ。味噌は。スイート、あ、これだ、これだ、これだ。こ味噌。れがスイートンだね。この漬物多分俺の好みだわ。これ。これだけで米一杯食える。2杯目この納豆でね。伊沢だってる。地元の納豆だ。ごちそうさまです。満足度がすごい。うん。いやー、いい山直でした。今日満足。うん、満足。豚汁のさ、温かみが温かみがすごかったよ。すごかった。働いてる人の喋り方がめっちゃ可愛い。そう。地元のお母さんたちがね、丹精込めてそ煮込んだ豚汁とそう水豚とね。宮城に突入する。宮城の酒をゲットする。う。うん。本当は岩手の酒もゲットしたかったんだけど、ちょっと通り道上で都合がいいのが宮城だった。これは宮城。後ろが一関で、ここは栗原市だった。あ、多宮城分入った入ったわ。地図上でも入ってるもんね。宮城県とは書いてないんだ。おー。なんか静かな県境またぎでしたね。うん、静かな県またぎ。うん。サイレント県またぎ。うん。